乙部城玄那付近日本海追い分け相乱ラインは、北海道津軽海峡、日本海側函館市から小樽市までの国道228号、国道229号、国道5号の愛称である。国道228号区間、国道229号区間はほぼ全線を通る。国道5号区間は、国道229号と全区間重複しており、 国道229号重複終点から日本海オロロンラインに接続する。函館島大町、北都市七重浜、江差市町中歌江差市町、柳崎までの区間は国道227号を通る。北都市七重浜までは国道227号と重複し、福島峠を通過し、福島町、吉岡までは国道280号と重複する。なお、 国道280号はそのまま海上国道となり、青森県へ向かう。そして、エッ市町で少し国道227号を通り、国道229号へ向かう。三本、杉岩楼側岸岩ッサ市町柳崎からは、祈岩が多くなり、トンネルも多くなる。瀬田名町の太や倉越峠を越える以外では、ほとんど海沿いを通り、ずっと風景は漁村ばかりになる。 よ一町黒川に入ると、雰囲気が一変し、国道5号と重複し、そのまま小樽駅前まで重複する。民謡の餌しおいわけと、騒乱武士に由来する。通過する地域の海はかつて二神漁で栄え、二神漁に関する数々の民謡が生み出された。ありがとうございます。